時30分に市内の土砂災害警戒区域等にお住まいの全世帯に対して警戒レベル3避難準備高齢者等避難開始を発令しました。繰り返します。午前11時30分に市内の土砂災害警戒区域等にお住まいの全世帯に対して警戒レベル3避難準備高齢者等避難開始を発令しました。土砂災害の危険性が高まることが予想されます。土砂災害警戒区域等にお住まいの方で、お立ち寄りの方など避難に時間のかかる方は避難を開始してください。それ以外の方も避難の準備を整え、気象情報に注意して危険だと思ったら早めに避難してください。特に崖の付近や川沿いにお住まいの方は避難してください。避難場所への避難が困難な場合は近くの安全な場所に避難してください。西尾市災害対策本部からお知らせしました。こちらは西尾です。